風呂上がりにアイスを食べようと冷凍庫を開けたら、食品の隙間にカチカチに凍ったジーンズが鎮座していた。事件現場か？夫が飛んできた。出すな、それは洗濯中だ。冷凍すれば菌が死ぬし、色落ちも防げる。これが2のメンテナンスだよ。夫は、これが最高の洗濯方法だと言い張り、凍ったままのジーンズを無理やり履き始めた。10分後、体温でジーンズが溶け出すと、部屋中に猛烈な悪臭が漂った。菌が死ぬどころか、3年分の汗と汚れの匂いが湿気と一緒に一気に解き放たれただけだった。私は無言でベランダを指さした。臭い、匂いが消えるまで外で乾かしてきなさい。濡れたジーンズを履いたまま、極寒のベランダで震える夫。本当にバカじゃないの。